モの待ち受け何になってますか？2もなるほど。これアイコンショップの可愛いかな。次の一名回答してください。お願いになります。お母さんもコミュニティをやってて、CD になってないですか？レコーディングになります。レコーディングの時のジャケットの写真が写真買い取りシートしないと5,000円。理由は夢があってチャレンジしてる中で歌っててジャケットをするっていうことがすごいですね。本当はこの場で元気に買い取りしてるんですけど、投稿していいねの数かける1円っていうのを買い取りさせてもらう。僕のことをフォローしてるといいねの数が2倍になってくる。フォローしますか？本当してんじゃん。いいねしてもらえたらと思います。お願いします。